リコチタニック。こんにちは、リコチーです。動画をご覧いただきありがとうございます。今日の動画は母の多肉のご紹介。グリーンテラス葉山さんのセットを購入していたので見せてもらいました。うふふ。鉢と多肉10個の寄せ植え多肉セット。かわいい多肉ばかりで思わずよだれが。一緒に癒されちゃいましょう。鉢はこんな感じの長鉢が入っていました。柄がめちゃめちゃ可愛かったよ。足つきで蒸れなくて良さそう。冬っぽくてカントリーで可愛い。パラシトイド。色白でコロッとした可愛い子ですね。確かこの前のグリテラさんのセットにも入っていました。葉っぱと葉っぱの間がキュッと詰まっていて素敵です。爪の色も薄く、実は長いんですね。とっても上品なエケさんです。シルエット。ピンク色の可愛いエケベリアです。よく見るとお肌はブルーグリーン。エッジのピンクに向かって綺麗なグラデーションになっています。お粉もたっぷりで可愛い。人気の品種で見かけることも多いでしょう。なんだか桃みたいですね。整ったロゼットが素敵です。七福ビニ。元気な緑のエケベリアですね。蛍光ピンクの爪がよく映えます。この子も人気の品種です。うちにも何株かあります。ちょっと気難しくて葉ざしがなかなか出ないんですよね。その分小株は出やすいです。ほら、こんなところにも。こういう時はそっと周りの葉っぱを外して小株が成長しやすいようにしてあげましょう。外す時は気をつけてね。もし小株が一緒に取れちゃったら葉ざしみたいに土に刺しておけば大丈夫です。可愛いから胴切りでどんどん増やしちゃおう。ムーンストーン。この子も人気でたくさん出回っていますね。アガボイデス系のようなガチムチ多肉です。ツンとしてるけどコロッと可愛いです。爪は真っ赤です。赤黒い感じもしますね。エッジがじんわり赤く染まる感じもいいです。2頭くっついていると可愛さアップですな。ツンツン系の中では増やしやすい品種だと思います。フロリディティール。わお、これはすごいですよ。大きさがすごい。そして重量もすごい。存在感抜群です。というか、色も綺麗すぎる。全体が赤ピンクに染まっていますね。ここまで綺麗に染まっているのは初めて見ました。
見て見て。小株もたくさん出ています。フロリディティールはこんな感じでよく増えます。可愛くてよく増えるなんて最高ですね。ちなみにフロリディティール、フロリディティは同じ品種ということだそうです。ずっしりやレッドコンキュバイン。お次は小さめかわいいエケベリア。なんだかいちごアイスみたいな色ですね。美味しそうです。薄ピンクの葉っぱと赤い爪がいちごっぽい感じなんだな、きっと。葉っぱの形も丸っぽくてかわいいです。控えめなエッジの赤いラインもかわいいね。ピンクスポット。かわいい系のエケベリアが続きます。ピンク色の白ボタンって思いました。白ボタンも大好きなので、さらにピンクなんて最高。母に増やしてもらって分けてもらわないと。ムチムチな葉っぱがマシュマロみたいです。お粉もたくさんついています。お粉の雰囲気だけで言うとラウリンゼっぽい。どちらも好きな多肉です。そりゃ可愛いわけです。爪がないのすら可愛く感じますね。優しくて可愛くて素敵です。ロータスランプ。あ、この子も見たことあります。前回の新年のセットに入っていましたね。グリテラさんの教え家さんでしょうか。長葉でシュッとしたイメージの子です。爪がちょっと外反りなんですね。凛とした雰囲気なのに色はサーモンピンクで可愛い。そして真ん中の方の色がとってもいい。素敵なブルーグリーン。私の好きな感じです。しかもこんなにしっかりした苗が2頭も。お得感がすごい。ルビードナ。はい、来ました。ムチムチマックスタニクちゃん。これはすごいです。重量感も半端ないです。またまたブルーグリーン色です。好きです。外側の葉っぱは薄い赤ピンクで可愛いな。肉厚な感じと色味のバランスが何とも言えません。葉っぱの厚みがすごすぎてちょっと美味しそう。このセットはムチムチした子がたくさん入っていますね。私も買えばよかったかな。スプリングレイン。大きな苗のきれいなエケベリアです。名前もきれいですね。春の雨って。春雨。美味しそう。肉厚で葉裏がうっすらピンクに紅葉しています。ロゼットがハスの花のようで美しい。そういえば睡蓮に似ています。睡蓮をもっとコロッと肉厚にした感じ。
バランスの取れた可愛い多肉です。